チャオ、あっちゃんです。2017年、第4回4月のあっちゃんに質問コーナー、第5段目になるのかな。はい、お答えしていきたいと思います。早速ね、サクサクっといきましょう。タイマー30分。こんな感じでしょうか？こんな感じちゃうわよ。タイマー30分。30分にセット。はい、時々ね、お茶目なしりちゃんでした。はい、では、おかみが怒るわよさんの質問。常に怠けることやブレることをライフワークにしていらっしゃるあちゃんに質問です。はい、その秘訣を教えてください。その精神は社会生活に通用しますか？します！はい、まず、常に怠けることやブレることをライフワークにしている。はい、そう見られてるんですね。はい、まあそう見られてたらいいけども、怠けること。怠けるというのは何でしょうか？まず楽をすることです。で、ブレることとは何でしょうか？日々進化することです。はい。褒め言葉です。ありがとうございます。その秘訣をね、あっちゃん流の秘訣をお教えしましょう。まずね、A っていう作業をしましょう。真面目に、一生懸命、コツコツ、5時間かけて作業をしました。で、成功しました。成功報酬としてお客様からありがとうございましたっていう笑顔をもらいました。はい。それやったら、怠けましょう。手を抜きましょう。手を抜くんじゃないわ。目的は何ですか？完成させることです。お客さんに喜んでもらえることです。満足してもらうことです。それなら、真面目にマニュアル通りきっちりするんやったら、自分の経験上、手を抜くんじゃなく、もっと簡単にして、成功して完璧なものを作り上げればいいだけのこと。だから真面目にマニュアル通りするんやったらマニュアルを飛ばす。マニュアルの順番を変える。っていうことで2時間楽しました。はい。結局同じ。いや、そのマニュアル以上の成果を上げました。お客様満足してくれます。笑顔の報酬ありがとうっていう言葉をもらいました。その2時間怠けたことによって何のデメリットがあるんですか？ないですよね。はい。ということは、そんだけ分2時間自分に余裕ができました。それで OK やと思う。だから、あっちゃんは、怠けるっていうね、言い方が、まあ、あれやねんけども、楽をする。人間、どれだけ楽をして、同じ成果を得られるか。それに対する、労力は惜しまない。なんか言うとることおかしいけどね。どれだけ簡単に自分が楽しく楽できるかっていう労力は惜しまない。でも、手を抜いて、手を抜くことは悪いことじゃないね。手を抜くことによって、結果が、変わらないか、それ以上のものができるんなら、手を抜いてもいいと思うね。だから、ウサギとカメと一緒で、カメさんはコツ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 歩きました。ウサギさんは途中で寝ました。カメさんはコツコツ歩いたから勝ちましたって言うけど、ウサギさんが昼寝をしてました。カメさんがゴールする手前に全力疾走しました。ウサギさん勝ちました。が、途中で居眠りこいてたウサギさん悪いですか？いや、勝ったもんが正しい、勝者やんね。だから、最後まで居眠りこかれるけど、きっちりタイマーして居眠りこいて、あ、もうこっからスパートかけたら、カメさんに勝てるわと思ったら、勝てるのはウサギさんやねんね。うん。だから、あれ何なの？日本昔話？童謡？童謡ちゃうな。なんか知らんけど。同様やね。もしもし亀よ亀さんよやね。うん、同様やね。が、正しいのか。努力してコツコツするもんが正しいとは思わない。ごめんね、これ、努力してる人。言い方悪いけどね。人間って、持って生まれた才能ってあるのよ。で、その中で、やっぱりね、同じ作業をしても、1時間かかる人と5分で終わる人っていてんのよ。それ持って生まれた才能なんか、努力して、得た才能なんか、それは人それぞれやと思う。でも、あっちゃんは、言っちゃ悪いけどもね、それを持って生まれた才能やって思ってんねん、自分で。だから、意外とね、手抜くっていうか、休憩しながらダラダラしてても、人より早く、成果を上げられんのよ、車関係の仕事では。そういう自信はあるし、それで今まで私失敗しないのでっていうぐらい、あんまりクレームはない、ほぼクレームはない。で、あっちゃんが整備してた車の中で、命を落とす、整備ミスにつながる事故は一切ないの。それはまあ、胸張って誇れることやねんけども、だからあっちゃんちのお客さんで、車で何かあって亡くなったお客さんっていてないねん。
それはお客さんに対して乗り方の指導もしてんだけどね。それちょっと自慢やねんけども、大体車屋さんしてたら車関係で事故したり整備ミスとかで亡くなってる人っていてんねんけどね、何人かはね。そこはない。まあ、なかった当たり前やねん。でもそれはお客さんに対するやっぱりその気持ちで、お客さんに乗り方の指導とかそういうのも全てしてるからやねんけど、そういうのもないっていうのもあったりね。だから怠けるところ、怠けてえところは怠けたらええ、大いに怠けたらええと思うね。でブレるっていうのは、ブレるって言い方するからブレるやけども、日々進化してるからブレんねんね。だから今この名前を書くと、このお茶が美味しいですって言ってても、明日になったらもう一つ上のこのお茶で、このお茶が美味しいですってなるかもわからへん。それをブレたかそうかどうかわからない。で食べ物でも、あ今日はこれが美味しい、今までこれが美味しい、これが美味しいってみんなに言ってんのに、急に明日になってこれじゃなくこっちが美味しいって言ったらブレてんのか。そうじゃなく進化してる。人間日々進化して新しいものを取り入れるからこそブレたように思える。人間っていうのはずっと同じものを求めたがる人の性質を持ってるのね。なんでかって言ったら、枠から出るのが怖いのよ。それは恐怖心の裏返しなんで、ね、だからあっちゃんはブレるんじゃなく、ブレるっちゃブレてんのかもわからへんけど、毎回言ってることが違うっていうのは日々進化してる。だからあっちゃんはそれは、自分の長所やと思ってます。はい、だからそれをね、それがあっちゃん流の秘訣です。だから、おかみが怒るわよさん。怠けてブレることはいいことです。ぜひ実践してください。はい。で、その精神は社会生活に通用しますか？します。してます。はい。それを逆に、社会に通用せえへんと思って、一生懸命真面目にしてたら、真面目、なんだ、正直者が損をするっていう言葉がある通りね、真面目にそういうことをすると人生損してます。だって時間の無駄遣いをしてます。はい、っていうことでございます。はい、千里さん、怒るわよ女神さん、笑いのセンスが最高です。はい、真剣な質問に失礼しました。はい、確かに怒るわよ女神さん、女神さんじゃあおかみさん、笑いのセンスいいですね。なかなか面白い質問ありがとうございました。こういう質問大好きです、あっちゃん。はい、ポチャママさん、はい、あっちゃんちゃお、ちゃお。はじめまして。私は3人の男の子のママをしてます。長男が春から年長組になりました。はい、そんな3兄弟を寝かしつけた後、ちょっとした一人の時間に YouTube などを見て過ごす時があります。ありがとうございます。はい、あっちゃんのトーストを食べる動画が好きで、たまに私自身も朝トーストを食べながら見てたりします。これからもあっちゃんのペースで YouTube 頑張ってください。ありがとうございます。いつも見てくれてありがとうね。はい、ね、子育て大変やね。特に男の子さんにやったらこれから大変やと思う。家がね、気ぃつけてください、ね。もうあんまり、ね、襖とか障子とかね、足突っ込んだりね、暴れたりするしね。で、男の子大きくなると喧嘩怖いね。気ぃつけてくださいね。もう虐待言われるけど、ほんまね、舐められた感がほんまに怒ってくださいね。でないとね、子供ほんまに、そうなります。なんていうのかな。大きくなるごとに喧嘩がね、もうすごいことになるから、男の子は大変です。はい。でもね、男の子は優しいからね、お母さんの支えしてくれるよ。だから安心してくださいね。育て上げたらいい子供になると思います。はい、ごめんなさい、ちょっと話がずれました。あっちゃんに質問です。どうでもいい質問かもしれませんが、あっちゃんは食パン何枚切りが好きですか？何枚切りが好きやろ。もちもち感っていうかって、食べた時のね、食感、やっぱり耳のカリカリも美味しいし、パンの白いところのもちっと感も好きやから、ほんまはね4枚切りとか抜粋妙が好きやね。で一斤を丸ごと手でちぎって食べるとかね、その生で食べられる食パンは好きやね。けども、朝からのお腹の満足具合で今5枚入りにしてます。ちょっと前まで6枚切りやって、子供もちっちゃかったからね、あんまり食べへんかったから6枚切りで、経済的なもんもあって6枚切りで3人やから、6枚切り買ったら、一斤2日食べられる。で大体2日ぐらい、夏場なんかやったら2日3日とか言ってたらカビ生えるから、
大体2日って感じで買っててんけども、今はね5枚入りで、3人食べてます。で子供はちょっとね、もう中学校小学校になってて、もうちょっと食欲出てるからサラダつけたり卵つけたりとかいろいろしてんだけども、あっちゃんは5枚入り1枚で十分なんね、お昼まで持つね、うん、だから、5枚入りを食べてます。でもちょっとやっぱり食べ応え考えると4枚入りぐらいの方が好きは好きやね。うん、だから一番ね、パンが一番あっちゃん美味しい食べ方、なんだかんだいろいろ作って食べてるけども、一番好きな食べ方は喫茶店で食べる4枚切りを半分に切ってバター乗せて、トーストしてバター乗せたやつ、だからたっぷりバターの乗った4枚切りのトーストが大好きなんで、ね、それまあ子供の頃にお父ちゃんとね、要はあの喫茶店連れて行ってもうた時に食べさせてもうた思い出があるのかもわからへんけど、うん、トーストにバター塗ったのがほんまは好きやね、うん、ほんまは好きやのに、なんでか知らんけど5枚切りに普通にピザにしたりとかして食べてんねんけどね、よくわからへんけど時々食べたくなります。4枚切りが好きです。うん、な感じです。うん、まあパン好きやからね、フランスパンとかも好きやし、いろんなパンが好きなんで、はい、っていうことです。はい、次、マスイいただきますさん、はい、先日コメントが消えていると指摘しただけで、実験材料としてブロックされたものです。こんにちは。はい、以前ご自分の発言に対する矛盾を指摘して、なぜそういうことになったのかという私の質問に、人を黙らせるための嘘は吐きますと丁寧にご回答ありがとうございました。結局何を聞いても人を黙らせるための嘘ならついても OK だから嘘なのかなと思えてしまうので、質問しても仕方ないかと思いましたが、お子さんにも人を黙らせるための嘘なら吐いても OK という教育をされているのでしょうか。どうぞ人を黙らせるための嘘なりでお答えいただけると幸いです。それでは。嘘っていうのはね、嘘つかないっていう人は嘘つきです、正直。はい。嘘なんてね、つかへんかったら人間生活コミュニケーション取れへんねん。うん。嘘つくことによって人間のコミュニケーションっていうのは円滑に回るもんやねんね。今度ね、嘘についてお話動画一回撮ってんけど、見返したらちょっと違うなと思ったからあげへんかってんけど、嘘についての、動画撮りたいと思うねんけど、嘘っていうのは全く悪ではないと思うね。だから言ってみたら人間嘘大好きやねん。つく人もつかれる人もね。なんでかって言ったら、まずアニメ、嘘です。所詮人間が描いた絵です。はい、ドラマ、嘘です。作り物です。はい、で、お仕事の、人のお話。まあまあ、ほとんど嘘です。物を売りたいがための口実です。っていうのでね、まあ、でもね、その嘘つくことによって、物を売りたいための口実が嘘で悪かって言ったら、そうでもない。なんでかって言ったら、まずね、まあ、何でもいいや、もうお茶でもいい、もうからっぱほかさなかんねんけど、こっちもお茶を売るときに、はい、お茶です、お茶です、お茶です、いかがですか、120円です、いや、150円か、ペットボトル160円か、です、って売っても誰も買いません。このお茶、一口飲むと、口の中の潤いが取れます。で、このお茶で体がすっきりリフレッシュします。って言ったら、ちょっと売れます。でも、このお茶、一口飲むことによってすごい幸せが来ますなんて言われたら、ね、まあ、ちょっとこれ大げさやけども、なんかね、こう嘘をつくことによって売れますね。で、打ってこれを買って飲む、喉乾いてる人潤う、幸せになります。これ嘘つかへんかったら、どうしよう、もう今日お金ないし、もうええわ、その辺で水でも飲むわとかちょっとってなって脱水症状になって倒れる人がいてます。嘘をつかれて飲まされることによって脱水症状が抑えられる場合があります。はい。ということで、嘘つくことが悪いことではないってあっちゃん思うのね。うん。で、人を黙らせるための嘘。なんでそれがいいか、悪いか。これはね、人を黙らせることによって、まず、世間一般、人間っていうのは反対意見の口コミを大好きな、人の不幸は蜜の味っていうぐらい人を陥れることは大好きな、そういう嘘で固められたものを黙らせるために嘘をついて黙らせるっていうのも自己防衛のためでもあって、だから国を守るために、国民を守るために戦争を吹っかける、
まあ、ふっかけるんじゃないけども、言ってみたら、飛び、どこにしましょう。今、北朝鮮の話にしましょうか。北朝鮮、キム・ジョンウン、ね、が、まあ、独裁やけども、国民にバレたらまずい。だから、それを周りの人間がバラそうとしている。だから、それを黙らせる、嘘をつく。だから攻撃する、攻撃こそ最大の防御なりっていう言葉があるんだけども、攻撃手段のために嘘をつくことは悪いことでもない。だから戦争は悪いことやと思うんだけども、悪いことじゃないっていうのはそこやねんね、うん、だから国を守るために戦争するっていうのは悪いことでもないっていうね。ほんまはいいことじゃないよ、あっちゃんは嫌いよ戦争は。でもそういう考え方っていうのもあんのと一緒で、嘘をついて人を黙らせるっていうのは自分や自分の家族を守るために大事だから、人を黙らせるために嘘をついて子供にそれを見せないっていうのも防衛の一つやと思う。だからあっちゃんがどれだけ嘘をついて人の話を遮ってコメント欄で、いい意見ばっかりにする、なんでそうするかって言ったら子供にそういう意見を見せたくないっていうね、心理が働いても当然やと思う。今はしてないけどもね、そういうことね。だからそんなんも一緒で、そういう嘘ついてもいいと思うわっちゃう。うん。で、子供にも、綺麗事は教えたくない。世の中綺麗事で回っていかへん。だから世の中の、渋いも苦いも酸いも全て教えたい。だから汚い世界を全て子供には教えていきたいと思う。だから子育てで子供に綺麗事で教えたら苦労するのは子供やと思うね。だから子供のうちに世の中の大人の人間の汚いドロドロしたところを教えると、そこ行った時にちゃんと対応できる。逆に言うたら綺麗事だけで子供を育てていくと大人になった時に苦労するのは子供やと思う、うん、だからあっちゃんはそういうところ、あっちゃんもそうやった。やっぱり親って子供に汚いところを教えたくないと思うねんね。逆にもっと汚いドロドロしたところを見せてもらえてたら大人になった時に心壊さんでも済んだんかもわかんない。いろいろ心壊すことがあったからね。まだ後悔はしてないけども、あっちゃんいろいろあったんね。その中にね、世の中の汚いこと、ドロドロしたところも教えてもらえてたら、防御反応が働いたかからへんけど、全く真っ白の状態で社会に出て、かなり傷つき、落ちて、潰れたこともありました。だから子供には、嘘をつくことがええことなんか悪いことなんか教えることは、あっちゃんは正しいことやと思う。教育ってそれやと思う。表向き、一般常識とか綺麗事とか教えるのは教育じゃない。もっとドロドロしたところを教えるのがほんまの教育やってあっちゃんは思います。だから、まず、いや、いただきますさんの、子供に人を黙らすための嘘を吐いても OK という教育をされてますか？これはした方がいいと思う。まだそこまではしてないよ。でも、嘘をつくことが悪いことじゃない。って教えてる。で、逆に言うたら、嘘をつくことが、嘘をつくことは一切ダメなことやっていう教育をしていくと、嘘をつく子供になります。はい、なんでかって言ったら、どっかでねじれが生じてくる。嘘をつかへんかったら正直に生きてたら怒られる。じゃあ怒られないようにするにはどうしたらいいか、こっそり嘘をつくね。でも嘘をつくことは悪いことじゃないって教えたら、そんなこそこそとした嘘はつかへんはずやね。ってあっちゃん思う。うん。だからそこをね、今人間の考え方。まああっちゃんって一般の常識が非常識っていう人やから、こういう馬鹿げた教育論が出てくるんやと思うねんけどもね。だからあっちゃんは一般常識とか綺麗事とかいうの大嫌いなのはそこなんです。はい。分かっていただけたでしょうか。はい。次、あゆあゆさん、質問です、お子さんのしつけについてです。今のしつけでお子様が将来困らない大人になれると思っていますか？はい、思ってます。はい。そして今の生活を亡き、奥様に自信を持って任せろと言える状態ですか？言えます。はい、もういつも言ってます、任しとけって。うん、正直動画内での次男くんをはじめ長男くんの感じだと、食事の仕方一つをとって良い状態には感じられません。調味料などもすべてあっちゃんの、取りに行ったり、優しいなと思う反面過保護に感じます。このままでは良くないと思い今回書かせていただきました。まあまあ、それもあるけどもね。逆に言ったらね、キッチンは触られたくない。なんでかって言ったら、調味料触ることによって、どこに調味料あるか分かんなくなる。ね、キッチンは、母親の城。あーちゃん、みきちゃんに言ったのが、ここの家に嫁いでくる限り、今までここはお母ちゃんが仕切ってたキッチンやって。その後、あーちゃんが任せられた。あと、ここの蝶はみきに任す。だからあーちゃんは、一切手を出さない。手伝えって言ったら手伝うけどもって。でも触らない。ここはミキのもんやでって言った。
それぐらいキッチンっていうのは女の城であってほしい、ね、女の城っていうか、まあ女ってのもおかしいけど、キッチンの蝶の城であってほしい。だからキッチン調味料その他は触られてほしくないの。だからあっちゃんは取りに行く、うん、で同じところに返すとか置く場所決めてる。でないとあれどこ行ったこれどこ行った あれ管理ってなるから、そこは触ってほしくない。だからそういう感じで子供も大人になったら奥さんに、奥さんができたらキッチンを奥さんに任せてほしい、うん、だからいちいちキッチンに口出しする男って嫌やからあっちゃんはって思うから、はい、そういうことです。あっちゃん流の子育てでございます。はい、子供は親の姿そのものだと思います。私自身2人の男の子を育てています。だからこそ動画を見て今のお子さんの状態は、きっとあちゃんにとって大きなお世話だと思いますが、お子さんのしつけについて亡き奥様に誇れますか。はい、誇れます。はい、で、あゆあゆさんのね、子育て論、子育て教育が、間違えてるとは言いません。で、あゆあゆさんの子育ては正しいと思います。でも子育てについて正しい間違いはないの。それは何かって言ったら、自分流の子育てが一番正しいね。だって自分の子供やから。だから他人、もしあっちゃんがあゆあゆさんのところの子育て、それおかしいよ、だからこうした方がいいよってもし言いました、あゆあゆさんそれに従いました。子育て、子供が大人になった時に失敗したって感じました。どこに憤りを持っていきますか。あっちゃんでしょ。あれ聞いたから自分のやり方やってたら正しかったんやと思うでしょ。それと一緒で、あっちゃんが子供がどうなるかっていうのを見届けるためには、他人からの意見に左右されて、左右されるのはいいのよ、他人の意見を取り込んで、あ、正しい、私はそれを従おう、それをしようって思ってやるのはいいの。でも言われたからそれにやったから、私はそれに、従っただけで私のやり方じゃないのに子育て失敗しちゃったよって、だからあいつが言ったから恨んでやるってなるのね。だからそういうのが一番卑劣やし、一番馬鹿げてるから、あっちゃんは人に何を言われようが自分流の子育てをしたい。で、失敗しようが成功しようが、もし子育て失敗してあっちゃんの子供が変にぐれちゃったってなった時に、じゃあ誰が責任取るの。あっちゃんしかいてないのよ。だから責任取れる人間が責任持ってゴーするかやめさすかで決めればいいだけのことやね。それが子育てやと思うね。だから大人になって子育て失敗したなんて言ってる人いてるけど、子育てに失敗なんてないと思う。じゃあ世の中に失敗して人生棒に振ってる人間どんだけいてんのよっていう話。うん、だからそこのところで、変な話ね、どれだけきっちり教育、まあ一般常識って言われてる教育してるね、子供でも自殺してる子供もいてる。でね、親を捨てる子供もいてる。その中でね、やっぱり親のことを考えて、ね、ちゃんと人生全うするまで生きるっていう子供にであってほしい、うん、だからそこで一般常識とかそれがあることによってないことによって、うん、どう変わんのか、変わんないはずです。だからね、なんていうかな、背筋を伸ばしてマナーよくフォークナイフを順番に使うっていうね、その養殖のマナーっていうの、そういうのもね、そこに行かなければマナーは必要ない、教える必要ない。まあそれだけのことやねんけどね。まあだから身の丈に合った生活をするために、もしだから自分がそういう生活するんやったらその場で学べばいいだけのことであって、うん、だから子育ての中でマナーどうのこうのって言うけど、ある程度のマナーだから、逆に言ったら、外食行った時にギャーギャー騒ぐ子供いっぱいいてます。あっちゃんあれ大嫌いな。だからうちの子供にはご飯食べてる時にギャーギャー騒ぐな、家で食べた時はいいよって、でも外に出た時ギャーギャー騒ぐな、立ち歩くなっていう教育をしてきた。ある意味失敗かもわからへんけど、だから外食行った時でも回転寿司行った時でも水汲みに行かへんねん。なんでかって言ったら立ち歩くなって教えてしもうたから。うん、でもいつもあっちゃんの外食動画見たらわかると思うんだけど、うちの子供の声あんまり聞こえへんでしょ。でも周りの子供の声ギャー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 、子供どころか大人までギャーギャー言ってるでしょ。ご飯食べるところって美味しくいただくのに、その人のギャーギャー言う会話って邪魔なのよ。だからね、だからちょっと高級なフランス料理店とか行ったらギャーギャー騒ぐ人がいてね、もくもちチンって音も立てへんね、スッてきてこうって食べてるでしょ、うん、まあクラシック流れながらやけどね。その中で時々いてんねん、大きな声で、あ、ビールって注文するおっさんとか嫌なん。だからそういうお店二度と行かへんってなったりするから、まあそれはあっちゃん流やねんけどね。
だからそのやっぱり食事の時、外食の時にギャーギャー騒ぐのはあーちゃんダメやと思う、うん、だからそういうところのしつけてされてない人も多かったりするしね。だからそこはもうお互いそこの家族ごとやと思うね。だから、あーちゃんはみきちゃんに誇れる子育てはできてると思ってます、はい。だからね、人んちの子育てとかに首突っ込む前にまず自分のところをしっかりする、それでいいと思うね。だからあっちゃんは他人の子育てとか他人のそういうのには一切首突っ込まない。だって他人の家族なんて何にも関係ないもん。あっちゃんちさえ、あっちゃんちさえというかあっちゃんの子供に教育できてればそれでいい。他人の家族は他人の親が、自分の子供をちゃんと教育できていればそれでいい。その家なりの教育ができていればいいと思う、うん、だからそれでいいんじゃないのかなってあっちゃん思います、はい。結構そういうところ白状っていうかあんまりね首突っ込まないタイプなんです、はい。だからわからないそういうことが、はい、っていうことでした。ごめんなさいね、答えになってへんかもわからへんけど、あと4分か。釜谷氏ムッツさん、ムッツさんやでムッシュさん、チャオ質問します、はい、チャオです。毎日動画に広告を入れすぎではないかい、正直動画の質も良くないのにただ金が欲しいだけですごく伝わってないな、伝わってなんだかな、ちょっとごめんわからない日本語が、伝わってなんだないや、そんなに金が欲しいなら、得意の車関係の仕事をメインできっちり働いたらどうかな。釜安ムッシュさんは大きな勘違いをされています、はい。YouTube の CM っていうのはね、あっちゃんが入れるんじゃなく、CM の、クライアントっていうんだけど、クライアントが CM を持ってきます。それを YouTube が、振り分けます。例えば、いくら CM にかけますってなったら、いくらやったら、CM が、10万本打てます。動画が20万本あります。ってなったら10万本あったら10万本の動画には CM つけるけど、残りの10万本の動画には CM がつけられません。いくらあっちゃんが1本の動画に100本の CM をつけようと思っても、100本 CM はつきません。ね。それは YouTube が、この動画にはふさわしくないから CM をつけないっていうのを判断されてます。それは人間がやってるのか機械がやってるのかそれは知らないけどね。それ YouTube 側やねんけども。だから、YouTube に CM をつけてる人。大手 YouTuber さんでも CM がついてない人がいてます。で、あっちゃんもこの前ね、何の動画やったかな ?CM がつきませんでした。それも断られたんじゃなく、YouTube でその発言は、北朝鮮のね、ちょっと話をしたらね、ダメでした。CM がつきませんでした。はい。で、お仕事でやってる限り CM がつかない動画は必要ないんで、それはカットしたけどもね。で、今回も、ここ最近4月に入るとね、いろいろあんねん。毎月毎月 CM っていうのは同じ量打たれてるんじゃないねんね。景気のいい時とか、決算前、3月とかは CM が多いねんね。だからいろんなところに CM がつきます。でも4月入ると CM が減ります。そんなんで、名前は出されへんけども大手ね MCN に入ってる方の中でも CM ついてない人がいてます。最近ここね4月に入った、4月はどうしてもね決算期3月やからそれが終わると4月になると CM がカットされます。だからね、CM は、自動で多数数入れることができる。で、自動で入れとくと、この動画には CM 効果があると思えばいっぱい動画 CM が入ります。この動画に対して CM 入れても値打ちがないっていう動画は CM がありません。あっちゃんの動画も CM の内容はあります。で、 CM がいっぱい入る動画もあります。それは YouTube さんの判断で CM が決まってきます。だからライブなんかでも長い2時間の動画の中に何本も CM 入ってるやつもある。そうかと思ったら、一本も CM 入ってない動画もあります。うん。それはあっちゃんだけじゃなく、いろんなね、YouTuber さんの動画でもあるけども、うん。そんなんがあります。で、再生回数のすごい動画、ね、何百万回とか何十万回とか再生されてる動画には、何十万回も再生される中に何回も CM 入れたら、えらいこと払わんなんことになるし、必要ないから入れない。でも、数千回とかの動画で、結構その影響力のある動画には何本も CM が入る場合があります。それはあっちゃんじゃなく YouTuber さんが決めることなんで、
もしね、あっちゃんがもっと入れてほしいなと思っても YouTube のこの動画には必要ないよと思ったら入れてくれません。だからあっちゃんが入れてるわけでもないんで、その辺勘違いしないでください。はい、あと30秒ね、できましょう。松崎かよこさん、あっちゃんこんにちは、かよちんでーす。はい、かよちんちゃおでーす。はい、質問です。上の子が2歳で今、イヤイヤで毎日イライラしています。あっちゃんの子供ちゃん、子供たちはイヤイヤの時、どう子供に接してましたか？あと、いろいろ料理の中で言われてるけど、あっちゃんはあっちゃんなりに頑張ってるんだからいいと思います。ありがとうございます。はい、私は今、うつ病を発症してしまって、頑張って戦ってます。あと、あっちゃんの LINE ID、LINE したいんだけど、ID 教えてください。はい、ちょっと待ってね、どっか行きましょう。あっちゃんね、イヤイヤ期の時はね、みきちゃんと2人でやっぱ子育てしててね、その中で、イヤイヤの時ってやっぱりね、一人でやっぱイヤイヤずっと続いてるとストレス溜まる。だからイヤイヤの時はやっぱりストレス溜まる。みきちゃんの、間あっちゃんが、子供を取ってあげたりして。で、イヤイヤしてる時にね、なんていうのかな。いやいや、何しても嫌やってなった時に、上がったね、嫌やな、よしよしよし、言って、何してほしいのとか言って、こう、コミュニケーション取ってあげたりね。でも言葉もちゃんと通じたりするけども、じゃあ何が欲しいのとか。どっか行こうかとか言って連れ出したりとか環境変えたりして優しく逆に優しく接してた。でもそればっかりしてるとストレス溜まるでしょ。だからそれをね、みきちゃんと2人でやっぱり分担してる。でイライラしてきたら逆に今度あっちゃんがイライラもう何回もしてイライラしてきたらイライラしてたなって気づいてくれたみきちゃんが、あじゃあで母さんとこいでとか言ってよしよしってやってくれるね。でまたイライラしてくる、あちょっとこれやばいなと思う頃に、あじゃあこっちおいでとかやってやったりとかしてね。で ねボールで遊ぼうかとかブロックで遊ぼうかとか言ったりね。いらんとか言った、じゃあこれで遊ぼうかと、何がいいの、じゃあいらんかったらなんか買いに行こうかとか言ったり、いらんとか言って、なんかそんなしてた頃もあった、だからそんな感じでね、いやいやもあるとある程度ね受け入れながら楽しくやってあげたら、で一人でやるとどうしてもストレスたまるからね、いろんな人とねでやってる、だからそこがやっぱね旦那さんとか兄弟ってね子供ちゃんの兄弟とかがおったらいいんだけど。なかなかそこも難しいねんけどもね。でもほんまに一人で子育てしてる人はすごい大変やと思うんだけどもね。無理せず頑張ってください。一人でやってる人がね、また見てくれてると思うんだけども。うん。ほんと大変やと思うけども、その大変を過ぎると、子供ちゃん可愛いからね。でもイヤイヤしててもね、子供ちゃんの寝顔とか見てたら可愛いから癒されんねんけどね。はい。で、うつ病発症したら大変やと思うんだけどね、頑張らないでください。頑張るとね、大変やから、頑張りすぎないでください。ゆるくゆるく生きてください。うん、あっちゃんもね、うつ病って診断されたことないんだけど、多分ね、みきちゃんロスの時とか、性同一性障害悩んでた頃、若かりし頃、かなり多分うつ病になってたと思うね。でも病院かかってなかったから分からへん。診断されてないから分からへんねんけども、頑張ったら頑張るだけハマっていきます。と思います。だから頑張りすぎずにね、楽しく自分流で自分の時間を取れるように、そこはね、誰かにね協力してもらえる人を見つけて楽しくやればなんとかなると思います。はい、だから無理せず楽しく頑張ってください。はい、でね、 LINE やねんけどね、 LINE あっちゃん LINE もらってもあんまりお返しできへんので、一方通行にあっちゃんにコメントになるけども、それでよかったら、また、はい、LINE ID は、お教えしますが、未読にならないこともあります。かなり、送ってくれたまま放置ってことないけど、LINE 結構放置することが多いんで、あまり、今日、よろしくないかと思うんだけど、それでもよかったら、はい、LINE ID はお教えします。で、LINE はね、時々出かけた時とか気が向いた時にタイムラインにアップするだけの程度のツールとしか持ってないから、一個人とあんまりコミュニケーション取らへんので、はい。で、時々ね、気が向いたら読むっていう感じなんで、それでもよかったら、まあ、LINE ID は出します。はい。また言ってください。はい。ってことで、今日はこの辺で終わりにしたいと思います。はい、では、またね。バイバイ。